ご視聴ありがとうございます。さて今回はランタボエアフロメーター編です。それはある日のこと、エンジンをかけたらすごい振動。これはきっとエアフロが汚れているに違いない。洗浄しようとエアクリーナーボックスを覗いたら想定外だった。最後までゆっくりしていってね。それは先日突然エンジン不調になり、加速中にタイヤが鳴るほど失速したり、車庫に戻ってセルを回してもかからなかったり、そこで日を改めて再びセルを回してみます。先日ダメだったから多分今日もかかったぞ。ダメかと思えば一発始動。しかしエンジンの振動が激しい。回転数が低くアイドルアップしない。そういえば35年間17万キロ一度もエアフロのメンテをしたことがない。多分洗浄すれば治るだろう。というわけでエアクリーナーボックスを外してエアフロメーターを確認してみます。治る確証はありませんが、とりあえずできることからコツコツと一つ一つ試していきます。ちなみにエアフロメーターとは燃料混合装置がキャブレターからインジェクションに進歩。キャブレターが機械的に行っていた燃焼管理と違い、燃料風車の適切な燃焼を制御するためエアクリーナーを通過する空気量を計測し ECU に電気信号を送る装置です。当初は上下に動く板を使ったフラップ式。吸気を塞ぐ構造のため空気抵抗が大きい。続いて電圧をかけて加熱した白金線ホットワイヤーの温度変化による電気抵抗を信号化したものですが、汚損による不具合を起こしやすい。多分この車は年式が古いからフラップ式かホットワイヤー式で、いずれにしても洗浄とメンテしてやれば治るタイプと高をくくっていました。ところがまさかのカルマン渦式。カルマン渦式とは吸気通路の真ん中に柱を置いて目には見えないカルマン渦を発生させて両側から超音波で渦の数を計測し、
空気量の情報を ECU に送る高度な装置。奥に見えるハニカム構造の整流器を通り、真ん中の柱でカルマン渦を発生し、両側の超音波器で渦の数を測定する。つまり洗浄するところがない。洗浄不要なら内部の機械故障となり、しかも高額で新品も出ない。仕方ないのでストックしていた中古に交換します。中古なので状態は不明。ただ今よりはマシだろうという程度。まずは中古からエアフローを取り外します。エアクリーナーボックス底のビスを外します。そこにあるゴムパッキンを通している配線を抜きます。かなりめんどくさい構造です。取れました。皿のようなステーの上にごっつい箱がついている。これは大きくてやっぱり高そうだ。ステーブを外していきます。高床にしてボックス内で浮いていたようです。ここでも配線が通してあります。カルマン渦式は超音波装置なので、一般的に洗浄等は禁物のようです。でもせっかく買ったエアフロクリーンで吹きつけず軽く清掃にしておきます。準備 OK。続いて車体から取り外した方です。エアフィルターを取り除き、同じように分解していきます。1本だけ固着して回らないビスもあり、バイスプライヤーで回すします。エアクリボックスはこっちを使うので、水洗いしてきれいに清掃します。内部には35年分のホリや砂が泥状に固まって堆積していました。内側は丁寧に軽拭きして準備 OK。 先ほどのエアフローを合体させていきます。ステーに取り付け、エアクリボックスに合体。フィルターをセット。しっかりと蓋を閉めて、
は社会に取り付けてみましょう。インタークーラー行きのパイプは邪魔なので一旦外します。一番下のドレンホースみたいな硬いホースをつけて、これがタービン行きのホースです。3箇所の取り付けボルトを閉めて、ここもやっぱり狭いです。オイルセパレーターにホース接続。配線コネクターを接続。インタークーラー行きのパイプ接続。吸気口カバーを取り付け、パイプバンドを締め付け、完了です。それではエンジンをかけてみましょう。さーて、始動性はどうかな？一発始動。アイドルアップもしているようです。本当に大丈夫かな。一旦エンジンを止めてもう一度。前よりだいぶ良くなりましたな。まだ若干ブルブルしているようなので、視聴者様からコメントで教えていただいたレスリーバキュームや ISC サーボについて引き続き注意していこうと思います。とりあえずこれで様子を見ます。また見てね。最後までご視聴ありがとうございました。もしよかったらチャンネル登録、コメント、評価お願いします。